こんにちは、レイトです。今回の動画ですね、ちょっといつもと違う感じなんですけど、WPL Japan のカスタムパーツのですね、ちょっと開発を今、検討しているっていうところで、そのパーツをですね、こんなの作ろうと思ってるんですけど、どう思いますかっていうそういう動画なんですが、いつもの動画だと、そもそももう、販売しているカスタムパーツの紹介だったり、改造例の紹介だったり、あと塗装とかですかね。塗装とかの紹介をさせていただいてるんですけど、で今回ちょっと見ていただいてご意見いただきたいのが、このフレームなんですけど、リフトアップをだいたいですね、5mm から 10mm ぐらいできるような C1424 向けのリフトアップ用フレームみたいな、そういうものをですね、作れないかなと思ってるんですね。で、これが実際に試作で組んでみたシャーシなんですけど、ここですね、ここを見ていただくとわかると思うんですけど、ノーマルのフレームってここまっすぐですよね。これがノーマルのフレームで、ここがまっすぐなんですけど、それに対して、このシャーシは、ここですね。ここがちょっと逆の台形みたいな感じで、下に出っ張ってるのがわかると思うんですけど、これがですね、ちょっと画像で見ていただくとわかると思うんで、ちょっと一回画像を映すんですけど、この部分ですね。この画像のこの部分。ここが、追加してあると。で、ちょっとまた画面戻しますね。これはもう黒く塗っちゃってあるんで、ちょっとさっきの画像のプラ板の部分、白いプラ板の部分がもう黒くなっちゃってるんで、ちょっとわかりにくいかもしれないですけど、これどういうことかっていうと、このノーマルのフレームのショックアブソーバーを取り付ける穴がここなんですけど、これをですね、5mm 内側にずらして、さらに 5mm 下にずらしたという位置に穴が開けてあって、そこにショックを取り付けてあるんですよ。で、それによって5ミリ内側、5ミリ下っていう感じなんで、大体、おおよそですね、ほぼほぼ5ミリ、車高が上がる。この足が下がるんで、その分、当然、車高が上がるという形になってるんですね。なので、ちょっと説明ややこしくなっちゃったんですけど、要は、このフレームに変更することで、車高が5ミリ程度上がりますよっていうものですね。なので、これちょっと見ていただくと、このプロペラシャフトの角度がもうほぼ45度に近いような感じになってるんですけど、これノーマルだとこれぐらいなんですよね。それが、フレームを変えることによってこうなると。で、これもう C34 に近い形になるんで、C34 に比べて最低地上高が結構低いっていうのが C1424 系の、悩みっていうか、C34 ずるいなみたいな。そういうところがあったと思うんですけど、このフレームに変えることによって、車高が上がると。で、これは試作なんで、ここに穴1個追加しただけでやってますけど、実際に商品化もしするってなったら、今度はこの画像なんですけど、これが実際にですね、工場で作ることになるんですけど、その工場さんに最初のサンプルとしてお願いしようかなと思っている、設計図って感じになるんですが、これ上のフレームがですね、ノーマル状態のフレームの図ですね。で、下が、こういうのを作りたいなって思っているやつなんですけど、さっきの試作は、この図で言うと、下のフレームのオレンジ色のところ、3つ左右にですね、オレンジ色の穴が開く予定のところが3つあると思うんですけど、これの上から2番目だけを開けた状態っていうのがさっきの試作のフレームですね。で、それに対してこれもう穴がいっぱい開いてると思うんですけど、今のその3つ穴が開いてるところで言うと、さらにその5ミリ下。なのでノーマル状態に比べると、だいたい1センチですね。1センチ車高が上がるような方向に、ずらすことができると。これがショックの取り付け位置ですね。で、さらに、この図で言うと、青い穴が4つあるんですけど、これがですね、まずグレーの穴に対して5ミリ下にずらしてあるんですけど、これはサスアームの取り付けの根元の部分ですよね。なので、ここのサスアームの取り付け位置を5ミリ下にずらすことによって、これも同じく、車高が5ミリ上がる方向になるっていうことになるんですよね。で、さらに追加で開けたいなと思ってるのが、この緑色の2箇所ある緑色の穴ですね。これは、ギアボックスですね。ギアボックスの取り付け位置を、ちょっと5ミリ上げるとフレームからはみ出ちゃったんで、4ミリ上に上げてあるっていう感じなんですけど、こんな感じで、ショックの取り付け位置、あとは、サスアームの根元の取り付け位置、あとは、ミッション
ギアボックスですね。ギアボックスの取り付け位置をそれぞれ変更できると。で、これによって、いろんな調整ができるようになりますので、めっちゃ車高を上げたい人はめっちゃ車高を上げると。で、ギアボックスだけを上に上げて、腹下ですね。最低地上高を上げたい人は最低地上高を上げて、ギアボックスが障害物に当たってしまうっていうのを、防ぐ。なるべく避けられるようにするっていうような調整がそれぞれできるようにするっていうのを、これをですね、アルミの板で作れたらいいなって思ってるんですね。で、一応、この下の図のグレーの穴っていうのは元々のノーマルの穴と同じ位置なんで、一応ノーマルの穴もそのままある状態っていうか、やろうと思えば、ノーマルのままの位置で全部組むこともできるっていうような、アルミ製のフレームですね、にしようかなと思ってるんですね。はい。というわけで、まず予定しているものとしてはそんな感じで考えていて、で、その施策として、これは、ここですね。ここの穴だけちょっと追加した。本当はここなんですけどね。本当はこの穴なんですけど、ここから5ミリ内側にずらして5ミリ下にしてると。で、5ミリ内側にしてるのはなぜかっていうと、これ結構気になってる方多かったんじゃないかなと思うんですけど、WPL のショックの取り付け位置って純正だとちょっと斜めになってません？あれ、構造上ですね、考え方によっては正しいんですけど、なんでかっていうと、この作用する方向がですね、ここ円運動なんで、正確に言うと真上に動くわけじゃなくて、サスのストローク自体はちょっと斜めになるんですよ。円を描くように動くんで、そうすると、それを真正面から受け止めようとすると、ちょっと斜めにつけるべきっていうのはあるんですよ。なので、純正のそのままのノーマルの状態だと、ショックがやや内側というか、こっちに斜めになってるんですよね。なんですけど、僕これ本当に個人的な趣味の問題みたいなところあるんですけど、やっぱりちゃんと垂直になってないと気持ち悪いなみたいなのがあってで、そのために、内側に5ミリずらしてますと。ここですね。で、あとは単純に車高を上げたいから5ミリ下に下げてる。だいたいこの位置にすると、これが垂直になるんで。ただ、これ垂直にすることによって、若干ですね、動きが渋くなります。真正面から受け止める方向で、斜めについてた方が、この動き自体はスムーズなんですよ、正直。なんですけど、この垂直になる状態にしたとしても、中にグリスを塗れば全然スムーズに動いたんで、それはそれで問題ないかなっていうので、どちらかというとちょっと見た目を重視してちゃんと垂直に取り付けられるようにしましたっていうのが、ちょっと内側にずらしてある理由なんですけど、ちょっとこれ今裸の状態なんで一旦ここはもう見ていただいたんで、じゃあこれで組むとどうなるかっていうのをボディですね、ちょっと取り付けてみようと思います。はい、ちょっと組んでみたんですけど、こんな感じですね。ちょっとこれどうしても画面だけでは見づらい、わかりづらいと思うんですけど、このフロントのここの開き具合とかで見ていただくとわかりやすいと思うんですけど、こんな感じで、ちょっと写真も見ときましょうか。これが、同じ角度から撮った写真なんですけど、それぞれ比べるとこんな感じですね。はい。で、実際ちょっとこっちのまた画面の方でも比べてみると、5ミリなんで、画面でどうしても分かりづらいかもしれないですけど、ここの隙間の感じとかで見比べていただくと、違いが、あとここの角の高さですかね。で、見ていただくと、結構高さの違い分かると思うんですけど、これだけでも、たかが5ミリなんですけど、このスケールの車だと結構な違いになるんで、こんなようなのをですね、ちょっと作りたいなと思ってますと。で、なんでこんな風に聞いてるかっていうと、どうしても、普段のパーツっていうのは、うち基本販売代理店なんで、もともと本家 WPL さんとか、あとサードパーティー製だと、そのサードパーティーのメーカーさんですね、のやつをうちが仕入れて販売してるっていうのが基本になるんですけど、うちもたまにですね、このアルミフレームぐらいだったら、そんなに開発コストはかからないので、要は、板から切り出して作るっていうものになるので、企画開発もそんなに難しくないですし、あとは製品を量産するっていう段階に入っても、板から切り出すで穴を開けるっていうものなので、そこまで何百万円とか何千万円とか、樹脂製の例えば製品作るってなるとすごいお金かかっちゃうんですけど、こういう板のパーツだったら、比較的簡単に作れますので、もし
そういうのいいね、ぜひ作ってよみたいなお声があれば、作りたいなと思っていて、なので、もしよければですね、それいいねって思っていただいた方は、ぜひコメント欄からですね、そういったご意見、いただければと思いますので、よろしくお願いします。はい。では、今回の動画ですね、以上になります。ご視聴いただいてありがとうございました。